すげえ、ここ上がれんだ。やばいね。探しました。探した。すごいよこれ。みんな風がやばいこれ。
こえない聞こえない。じゃない、もうダメだ、何も喋れない。目が乾く、髪がダメだもん。海映した方がいいか。カバンどこ？あ、びっくりした。どこ置いた？